では最後に、のタイムが、作詞作曲、してます。自分の作った歌を、今日は、ワンコーラスちょっと短めに、整えて、聞いていただこうと思います。今年で僕は、23歳、11月で23歳になる年なんですけど、ちょうど11月に高校の同級生が、地元和歌山県で結婚式を挙げるんですね。その結婚式に僕、招待いただいたんで行く予定なんですけど、まあ、その結婚する高校の時の同級生カップルのことを、思って、いろんな話とか、もう婚姻届とかも出してる同級生カップルなんですけど、なんかそういうイチャイチャ話とかね、いろんな面白い、特に和歌山県なんか海とか山とか本当にすぐ近くにあるんで、まあ、なんかね、潮干狩りした思い出だとか、なんかよくわかんないですけど、はい、いろんな思いをね、なんかいいことも悪いことがすぐ入ってくるのを、僕がいい感じにまとめて書いた曲があります。はい、では、最後に聞いてください。今日も夢が迫った影が馴染んだ頃、騒がしい街を駆けてく、街に流れる歌、一人で聞くほどに寂しいものなどないのに、休みじゃないよ、皆さんの登場です。